おめえは散った恥を知れ。鏡の前で人生考え直せ。何を言う。この白肌と持ち肌はホステスたちも憧れる上玉だぞ。そんなこと自慢に入るか。大体なんで俺までこんな格好をしなきゃいけねえんだよ。今日は宴会の予約があって人手が欲しかったのだ。かつてツートップを張っていた我々が揃っていなくてはしらけるだろう。張ってねえ。いつでも張っちゃいねえ。はーい。さ、お仕事頑張らなくちゃね、パーコ。そうね、ズラッコ、負けないんだかな。ズラコさん。あら親方、またいらしてくださったの。あ、はい、初めてお見かけした時から俺はあんたのことを忘れられなくて、これつまらないものだが。まあ、私の彫刻。あ、あのおっさん、まだズラコに続婚なんだ。まあ世の中知らねえ方が幸せなこともあらあな。ちょっとパーコ来て。旦那がお酌してほしいって。はい。旦那はじめまして、パーコって言います。ほらぼーっとしてないで、あんたもおいでなさいな。